そうだ、来い。こっちへ。からは五感すべてを支配ほど遠い。駒村潔、ホローの力のおかげで喉が裂けているのだ。憎むなとは言わん。ただ己を捨てた復讐などするな。貴公が失った友に対して。許さんぞ、アイゼン。黒崎一護。久しぶりだね、旅館の少年。首の後ろは生物の最大の、そんな場所に何の防御も施さずに挑むと思うかい。今の一撃はホロー化して撃つべきだって。撃てば一撃で決められた。違うかい。その考えがありだと教えよう。そうだ、来い。月が天将。いいかい、旅家の少年、その攻撃は私にとって無意味なもの。大した余裕じゃねえか。犯したところで怖くねえってか。いうことを言っているんじゃない。残白刀じゃあんたは切れねえとでも。分かっていないようだね。言うからよく聞くといい。どうした。届いていないぞ。完全にタイミングでは捉えてこめか。奴の残白刀の能力、あくまで私の基本的な力。なぜそう間合いを取る。確実に当てたいならば。だとしたら間合いが意味を持つのは力を持つ者同士の戦い。私と君の間には間合いなどな。ほら、これは今すぐにでも。君は何のために私と。何、私を心の底から憎めるか。不可能だ。今の君は憎しみなどな、責任感のみで刃を振るっている。よくな仲間の存在はただ飲まれるな。黒崎一護、安心せい。ウェコムンドへ向かった隊長をこちらへ送った理由は分かっておる。俺たちがてめえを守って戦う。何言ってんだよ、無茶だ。ボロボロじゃねえか。一人でやられたら腹の虫収まらへんやつ。一人でしょうな、厚かましい。よく見ろ。ずいぶん余裕だな、強楽隊。不意打ちを仕掛ける割には。だがね、伏見で刀を振るのは薄よく、それを戦いとは呼ばねえ。やっぱりてめえは隊長。面白いね、森君が回復してここへ来たんじゃ。挽回バイグレン少年バラ。俺の刀に乗ってるのは憎しみだ。おい、戦いに来たんじゃねえ。暴力でてめえを叩っ切りに来たんだ。構える気すらねえようだ。容赦はしねえぞ。水月を使う暇など与え、君ら完全にアイゼン隊長に。漂流戦備、漂流戦備。手を出すぞ。なんつう動きしやがんだ。面白いね、複数相手にそんな涼しい顔が。ってヘでもねってか。傷一つつけられんて。
数と力で叩けば潰せると思ったか。甘いな。教えよう。アラというのは極上天元妙。全体調が怖いのは水月へ使えるからや。あのデタラメな絵の枠はあれど、一つの太刀を成し得てたのは強いからや。他の誰ともかけ離れてるからや。強化水月に用心する。用心や。ベテに用心する。あかん。まだ不用。アイゼン隊長の能力はその用本来アランカルたちを従うもどきが歯向かうべきではないのか。血迷ったか。隠密軌道が敵の正面に立つとは。ただの死神でさえ霊術院で相馬隠密軌道ならばなおのこと笑わせる。一度は教鞭も取ったみだ。この私の分身か。お褒めに預かるとは光栄だな。見栄えを褒められることのないし。逃げき決殺。逃げき決殺か。死神の戦いは霊圧の戦い。の能力など私の霊圧で全て。すまねえ。氷に影ができてるよ。貴様、やはり若い。しまった。逆だ。早く折り返しってどこやな。のう、一丸。みんな一体何をしてんだよ。日の森。クソが。いつからや。いつから、一体いつから強化水月を使っていないと。しろ、じゃあどうして。月だらけだ。